なのか。緩んでんじゃないのそれだけなんじゃないの。気のせいじゃないの。どっか緩んでんのか当たってんのかじゃないの。朝で再開だぞ。全然わかんない。大したことないよ。大丈夫だ。全然。なんかそこら辺から当たってる。あ、これから立てつけはできるよ。それだよ。そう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 。キラチャンネル。ゴロゴロガラガラ。
よかったね、治って。暑い。